思い出しては二人年を重ねてた。また止まった落とす針をよく流した聞き飽きるほどどういたしまして。変わらないでおいしい。そう、よかった。昨日拾ったので検査と予防注射をと思って。じゃあ飼い主さんは外で待っていてくださいね。いやー、おとなしくてお利口でしたよ。よかったです。